関西大手私鉄5社、名鉄、西鉄、20キロの料金比較まとめ。阪急電車、290円。阪神電車、300円。京阪電車、350円。南海電車、490円。近鉄電車、490円。西日本鉄道、420円。名鉄は路線によって A、B、C の運賃体系があり、路線区間によって料金は異なる。今回は名古屋本線の運賃で例えると、名鉄名古屋から名鉄一宮の隣、今伊勢まで 20.3 キロ、名鉄名古屋から今伊勢間 20.3 キロは510円である。